20日間も消息不明だった習近平主席。一部で戒厳令説も飛び交う中、中国政権中枢で何が起きていたのか。8月19日の午前、習近平中国国家主席が約20日ぶりに営善の場に姿を現した。彼は北京の人民大会堂で、ベトナムの新しい指導者である総林共産党書記長、国家主席を迎え、首脳会談を行った。この会談は、習近平主席の最近の動向が報じられることがなかったため、国内外で注目を集めた。通常、主要国の国家元首の動向が20日間も報じられないのは異常なことであり、特に中国のような大国においては、国家主席の活動は厳重に報道されることが一般的だ。ところが、今回は7月30日以来、習主席の動静は一切伝えられていなかった。7月30日からの動向。習近平主席が最後に公園に姿を見せたのは、7月30日に行われた2つの重要な会議だった。1つ目は、毎年この時期に行われる恒例の中国共産党中央委員会の政治局会議である。この会議には、中央政治局の24人全員が参加した。なお、この会議の主なテーマは、経済政策であり、中国経済の下半期の方向性を議論した。特に庶民の負担を軽減するための形式主義是正に関する基準にされ、習主席は今年の経済社会の発展目標、GDP 成長率 5.0% 前後を必ず達成するようにと強調した。しかし、現在の中国経済が良い状態であるかについては多くの疑問が残る。昨年12月以来、習主席は中国経済高迷論、中国経済が明るく前進しているという主張を唱えており、その影響で今回の会議でも楽観的な見解が強調されたと考えられる。二つ目の会議は、同日午後に開催された第16回集団学習会であった。この学習会は、特定のテーマについて専門家を招き、講演を行った後に、習主席が重要な講話をするという形式のものである。今回は海上及び上空での防衛体制の推進がテーマであり、日本との尖閣諸島問題に関連する内容も含まれていた。この7月30日の会議を最後に、習近平主席の動向は報じられなくなり、突然の沈黙が続いたのである。しかし8月19日の総林書記長、国家主席との会談により、再び薄れの場に姿を現し、その動向が注目された。北戴河会議の開催について、毎年8月上旬に行われる北戴会議は、中国共産党の現役幹部と引退した長老たちが集まり、合式、公開で重要な議論を行う場として知られています。この会議は、河北省北戴河という海岸沿いの避暑地で開催されるのが通例です。通常、この会議は3日間にわたって行われます。北戴河の地は20世紀前半にイギリス人が北朝から約 300km 端に位置する海岸沿いに別荘群を建設した場所です。しかし、1949年に中国共産党が建国されると、その別荘群は新たな政権によって接収されました。水泳が趣味であった毛沢東主席は、毎年夏になると、この地に足を運び、水泳を楽しんでいました。それに伴い、共産党の近所、部たちも自然と彼に同行するようになり、次第にこの地で、公式の重要会議が開かれるようになりました。国対会議は、その後、数回中断されることもありましたが、現在でも毎年8月上旬に行われ続けています。この会議の意義として、第一線を背負いた長老も幹部たちへのガス抜きの場という側面が指摘されます。年に一度、こうした長老たちを潜めておくことで、彼らが余った時間を使って権力闘争を引き起こすことを防ぐ意図があります。今年の危機対話会議において最大のテーマとなったのは、中国経済の悪化に歯止めをかける復興策だったと考えられます。長老たちは、習近平主席に対して厳しい指摘をした可能性もあります。江田革命時代や胡錦涛時代には、西側諸国との良好な関係が築かれ、その結果として中国経済は大きな成長を遂げました。しかし、近年の中国経済の停滞や国際関係の悪化が懸念されており、
この状況を改善するための議論が行われたと考えられるのは、自然なことです。北京での戒厳令の噂と背景、最近、中国の指導者である習近平主席に関する重病説や北京戒厳令説など、信憑性に乏しい噂がインターネット上で広がっています。これらの情報は、明らかにフェイクニュースと考えられるもので、その出処や意図は不明です。しかし、このような噂が出る背景には、現在の習近平体制に対する不満を抱えている中国国内外の勢力が暗慮している可能性が考えられます。具体的には、台湾の有力新聞である自由時報、8月19日が報じた内容が注目されています。習近平主席が最近、日の場に姿を見せなくなったことを受け、インターネット上では様々なデマが拡散されました。8月18日には、北京でクーデターが発生したという衝撃的な情報が飛び交いました。その内容によれば、8月12日の午後、北京市内の中南海で激しい銃撃戦が起こり、習近平総書記とその家族を守るための中央特勤局の部隊が人民解放軍第38軍によって殲滅されたとされています。さらに、中南海の西大門の外では、市民が激しい機銃掃射や迫撃砲の音を聞いたと報じられています。また、北京全体が戒厳軍によって封鎖され、飛行機や列車の運行が全て停止したとも伝えられています。このような噂が広がる中、8月19日、習近平主席は、約20日ぶりに、家の場に姿を見せました。この日は社会主義の盟友であるベトナムから新たに選出された指導者、ソーラム国家主席兼ベトナム共産党書記長が北賓として中国を訪れ、北京の人民大会堂で歓迎式典と首脳会談が行われました。中国の国営放送である CCTV、中国中央広播電子総台をはじめとするメディアの報道によると、習近平主席は次のように述べました。あなたは、ベトナム共産党の書記長に就任されて以来、最初に中国を訪問されました。このことは、両党、両国の関係が非常に重要であることを示しており、中越関係が高いレベルで、戦略的に重要なものであることを示しています。私たちの共通の理想と信念は、中越両党が代々受け継いできた、非二遺伝子に目指しています。越中の象や、アハリが深く、同志は兄弟に加わるという伝統的な友情がここに凝結しているのです。世界には共産党が出征する国が2つしかありません。その2つの国である中国とベトナムの両党は友好の初心を忘れず、伝統的な友情を大切にし、共通の使命を胸に刻み続けるべきです。共産党の指導と社会主義制度を堅持し、具体的な戦略的意義を持つ運命共同体の構築を一層進化させ、世界の社会主義事業の発展を共に推進していくべきです。私はソリン同士と共に、良好な仕事関係と個人的な友情を築き、中越運命共同体の構築をリードしていく決意です。このように、習近平主席は健在であり、インターネット上で広まった噂が事実ではないことが確認されました。彼の公の場での姿を通じて、北京でのクーデターや戒厳令の噂は、単なる誤情報であることが明らかになったのです。注目すべき習主席の定時性。8月20日、習近平主席は3つの重要な行事に出席しました。最初の行事は、パリオリンピックに参加した中国選手団との面会でした。この場で習主席は、非常に嬉しそうに次のように述べました。国家の繁栄はスポーツの繁栄に直結している。国が強くなることでスポーツも強くなる。中国は道徳、風格、そして清廉において金メダルを世界に示した。これは中国がアメリカと同数の40個の金メダルを獲得したことに対する喜びを表しているので。二つ目の行事は、訪中中のフィジーのシティ・ベニ・ランブカ首相との首脳会談。ランブカ首相は先月日本で開催された第10回太平洋島サミットに参加した後、今回の訪中では北京だけでなく、雲南省、福建省、浙江省といった複数の省も訪問しました。最後の3つ目の行事は、
発展途上国議員団との会見でした。この会見は、中国の全国人民代表大会が各国議会連盟に加入してから40周年を迎えることを記念して行われたもので。ただし、この2日間にわたる4つの行事の映像を通じて感じられるのは、習近平主席が示した DDR を低姿勢です。この低調が具体的に何を意味するのかは依然として不明ですが、今後の動向に注目していく必要があります。中国は GDP を 5% 成長させると言ってるが、すでに今年に入っての貿易額推移を見るに厳しい。そして何よりも不動産の販売額が今年1月から5月の数字は前年比で 28% の下落。このペースで今年を終えれば2021年の不動産販売額の半分以下にまで落ち込む。中国での不動産取引が GDP 全体に占める割合は 30% なのに。どう考えても GDP を 5% も押し上げるとすれば、覇権発行にいる資金調達額を膨大に増やすしかない。つまり借金を膨大に増やして作られる GDP ってこと。借金増やす気満々。人類史上最大の債務国を作った功績で、プーさんが歴史に名を残すのは間違いない。